どうも、カイです。今回は久しぶりの教養シリーズです。これまで各地の心霊スポットや禁足地の歴史的な背景について紹介してきましたが、今公開中のウェールズ編に合わせて19世紀イギリスに存在した今では考えられない職業5選を紹介できればと思います。このチャンネルは教科書に載らない歴史に光を当てるチャンネルです。ぜひチャンネル登録お願いします。まず奇妙な職業について紹介する前に19世紀イギリスの時代背景を説明しましょう。イギリスでは18世紀に始まった産業革命により工場が建つロンドンやマンチェスターに農村の人々が移ることで都市の人口が大きく増えました。その中で工場からの汚染物質が街に溢れ、収容能力を超えるレベルで人口が流入したことから都市の公衆衛生が急速に悪化しました。また労働法も整備されていない時代で工場を持つ資本家とその下で働く労働者の貧富の差が拡大したことで労働者は都市のスラム街に追いやられ劣悪な環境に置かれました。そんな中で彼らは生き残りをかけ様々な仕事に手を出しました。まず最初はトシャーです。19世紀までロンドンでは複雑に入り組んだ下水道網が整備されていたもののゴミ収集が行われなかったことから人々はゴミを川や道端に捨てていました。そして巡り巡ってゴミが下水道に溜まりました。そのため下水道の中に入りゴミに紛れ込む銀食器や金貨を集めて換金するトシャーという職業が生まれました。しかし下水道の衛生環境は最悪で、ゴミによる悪臭はもちろんのこと、そこから有毒ガスが発生しているケースや、古いエリアでは老朽化のせいで生き埋めになるリスクもありました。また、凶暴なドブネズミのテリトリーであったことから、トシャーがネズミ集団に襲われて命を失うこともあったそうです。ただ、労働階級の中では稼ぎがいい仕事だったことから、70歳、80歳まで現役の人もいたそうです。いちいちだけ体験でやるのはまだしも、迷ったら終わりの汚い下水道の中で宝探しするのは少し勇気がいりますね。二つ目はノッカーアッパーです。19世紀のイギリスで流行したノッカーアッパーは毎朝依頼人を起こす職業でした。彼らは長い棒の先に針金をつけ、それで依頼人の窓を叩きました。針金が窓ガラスに触れることで黒板を引っかくような音がしたためかなり目覚まし効果が高かったと言われています。実際に1960年代まで存在していたと言われていますが、目覚まし時計が普及すると依頼人が減りノッカーアッパーは姿を消しました。人にお金を払って起こしてもらうという発想が面白いですね。貝も朝に弱いので19世紀に起きるのが苦手な人がいたという事実に共感します。ただ3階以上の建物が増えてる現代では窓ガラスに棒を当てること自体が大変だと思うので、目覚まし時計が存在していなくても亡くなる運命にあったのかもしれません。3つ目はシンイーターです。イギリス国教会信者の間では生前に罪を犯すと天国に行けないと信じられていました。そして罪を持ったまま親族が亡くなるとその親族を救うために家族はシンイーターを利用しました。シンイーターは葬儀の日に個人の亡骸の上に置いたパンやワインを食べることでその罪を肩代わりできると考えられた職業で19世紀末まで存在していました。しかし報酬は現在の価値で1回数百円と薄給だった上に国教会には認められない存在だったことからシンイーターは人々から忌み嫌われていました。そのため社会の貧困層が飯にありつくために行い普段は人目につかない郊外で貧しい生活を強いられていたと考えられています。さすがにシンイーターかわいそうすぎますね。自分の身内は救われてほしいけど、その仕事を請け負う罪人は迫害するという人間の醜さがここに現れていると感じましたし、何よりもシンイーターを見下すことで、それよりもマシな自分を肯定したいという心理状況が存在していたのかなと思いました。4つ目はリーチコレクターです。古来よりヨーロッパでは体内の悪い血を流すと病気が和らぐと信じられていて、患者の皮膚を切って血を流す遮血が行われていました。
しかし、皮膚を切りすぎることで血が多く流れて命を落とす人が多かったことから、19世紀には流血量をコントロールしやすいヒルに血を吸わせる治療が流行しました。そしてヒルの需要が高まったことから、ヒルのいる汚い池に入り、自分の皮膚についたヒルを集めて売るリーチコレクターという職業が生まれました。しかし、その過程でヒルに血を吸われすぎたり、汚い池で感染症にかかるリスクが高かったことから、命を落とす人もいました。しかし19世紀末には、ヒル治療に効果がないことが分かり、リーチコレクターという職業はなくなりました。そもそも意図的に体にヒルをつけること自体抵抗がありますし、何よりも想像したくないです。ただ、それでもヒルコレクターになるということは、それほどお金になる職業だったか、経済的な余裕がなかったということかもしれません。最後に紹介するのはボディスナッチャーです。これは死体を掘り起こして大学などの医学部に人体を販売していた職業です。19世紀に入ると医療の進歩によって近代的な手術が一般化し、人体解剖の需要が増えました。しかし、解剖に使える人体が不足していたことから、墓地で盗みを働く職業が生まれました。医学部もとにかく人体が必要で、人体の入手先を確認することが特になかったため、それが墓地荒らしを増やしたとも考えられます。それに対して遺族側も何もしないわけではなく、お墓の周りを鉄の柵で囲んで対策するみたいなこともあったそうです。普通に墓を掘り起こして死体を運ぶのも抵抗がありますが、何よりも自分の遺族のお墓から遺体がなくなっているのは嫌ですね。人体の需要が高まっていたことを考えると、きっとかなり儲かる仕事でやりたい人も多かったんじゃないでしょうか。今回は19世紀イギリスに存在した奇妙な職業を5つ紹介しました。ノックアッパーのように比較的やりやすい仕事や、リーチコレクター、トシャーといった命がけの職業など、多岐にわたっていたことがわかります。ただ、どの仕事もその時代背景の中で需要があり、その需要に応える形で人々はお金を稼ごうとしていたんではないかなと思いました。この中で一つの仕事を選ばないといけないとするのであれば、皆さんはどのような仕事をやってみますか？皆さんの意見、ぜひコメント欄にいただけると嬉しいです。今回はここまで。それではチャオ。